100日エンニアグラムを理解するシーズン2タイプ2の妻吹きさとしさんです。それではここに位置します。イケメンが続きますが、もうあの人懐っこい、もう妻吹きさんも人懐っこい笑顔をされますよね。でもうこれタッキーと岡田くんと妻吹きくんと、もうなんか3人も同じですよね。であのやっぱり YouTube 素晴らしくて、あのおしゃれイズムの動画が転がってたんですけど、俳優の池松壮亮さんで、あの後輩ですごく親しくされてる方が、まあ、とインタビュー、あの暴露って書いてますけども、とどういう性格ですかみたいな、妻口さんはとすごく優しいし、とんでもなく懐が深いし、すごく誠実なんですねって言って、周りを全員幸せにするしって、もう教科書通りのタイプ2ですよね。でもう人懐っこい笑顔で、まあ、私はそのタイプ2だと思ったんですけど、こうやってまあエピソードとか、まあ他の人のインタビューを聞くと、もう教科書通りのタイプ2で、この私の言ってるまあエニアグラムのオーラ論がまあ信憑性アップしたんじゃないかと思うんですけど、まあそれはさておき、まあ、その続きがあってオチがあってですね、まあ、愚痴は多いんですけどって、ね、本人笑ってますが、まあストレス溜まってたんだろうなと思いますよね。まあ素直にタイプ2とか愚痴言いますよね。で安い居酒屋に2人で入れるしとか、まあ、2人の、まあうん、どういう付き合いしてるかって話 でタイプ2ってまあ飾らないんですけども、飾らないというよりも庶民的でいたいっていう感覚が強くて、こう、こうポッシュっていうか、あのすごい気取った感じっていうのは嫌なんですよね。そういう気取った感じを嫌う感じ、本人はそういう感じにしたくないっていうのがすごく強く出ます。はい、まとめです。タイプ2の妻吹きさとしさん、もう教科書通りのタイプ2です。